また珍しい組み合わせが来たな。おい、なんだ、若いツバメか。いいからサンマくれ、魚屋さん。ああ、料理修行中なんだってさ。はあ、お前が料理ってマジかよ。嘘だろ。おい、おやすわよ。だけ、あ、まあまあ、総一郎様のために頑張るわ私。しっかり新婚生活楽しんでるね。